次はサヤプレイヤー、ワンツキンだ。はプロのシリフおかしいって。2人で見ていた。スリフティースリフティー、なんなら次もスリフティーあるな、これ解除。わあ、ガチなんよね。スリフティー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 、おかしいって。スモーク抜けてくるところ、フリックフリック。早い早い、終わる、早すぎるって。この選手の前でなんかカンペ持ったんですが、これ誰か終電ある、まさかこれ。エントリーに対してどのようになるのでしょうか。おー、ブリーチですね。まあまあ、スリスブリーチなんだ、変えずにか。てかさっきの試合バン、バイパー扱ってたのに、この試合出とってすごくない？全然違うけど、コントローラーからデュエルスを使えるしまじすごいわ。あれ、うざいもんやられたな。挟み撃ちだ。お得意のツリープッシュ、フォールトライン。強っ。かかっていなかったものの打ち勝った。メインではジンがゼタを倒して。もう逃げれません。さあ、逃げ目を失った。ああ。そこを仕留めていくのはフォーセイク。いや、しかもスパイク落ちた。トリプルピーク、うめえ。先に当たるのはダバイになりそうだ。さあ見に行ったところ、行きました。このラウンド T1 はエコラウンドです。おっと、ここはシェリフで打ち抜いた。おお、しかしマーシャル持ち帰りダバイ。二度おりおるって。やはりフラクサーはバンの庭なのか。武器拾えたぞ。2キル切り開いた。を交換しました。次はサヤプレイヤー、ワンツキンだ。はシェリフでいいじゃないですか、これも。エコラウンドでずっと取れそうなチームです。おい、プロのシェリフ、プロのシェリフおかしいって。エコラウンド勝率ナンバーワン、シェリフ強すぎるよ。みんなしゃがんで打っちゃうと。貫通でのヘッドショット当たってる、当たっている。マーシャルでもいいじゃないですか。あ、マーシャルでもいい。スリフティースリフティこれスリフティースリフティあります、これ。ただここはなんとかカルペカバーキルは取れましたが、人数よりはペーパーレックス、またセリフティー返すのか。ただこの人数よりを生かしていきたいというところもあり、迂闊には顔を出せないペーパーレックス。人数をかけていった、ダバイが倒した。うわー、人数をかけていった。一体どうなっちゃうんだ。スリフティースリフティあるな、これ。しようというところ、二人で見ていた。スリフティースリフティなんなら次もスリフティあるな、これ。このスコアのラインがすごいことになっています。フラッシュポイントの返し、アーケの側多めで詰めていくところ。さあ裏からだ。マンチキンないよ。ダブルキルだ。開幕アーケード2名での取り返し、ペーパーレックス。ただ箱の裏にもカルペ、地下に抜けることに成功しました。そしてマインドフリーク1人でのアーケード進行は箱裏から。スリフティースリフティースリフティー取り返しました。センダーサイドはできるだけ当たりに行くしかないでしょうからね。オーバードライブ、ファーストブラッターフォーセイ君カバーのゼタですが、ダバイもカバーで飛び出しました。パラパラはマンチキンがジンを抑えていますが、マインドフリーク第2陣です。タレットのダメージ受けながらもマインドフリーク打ち勝っていきました。パワーから射程が通った。体力状況不利、強っ。そこを崩していったのはサイプレイヤーだ。なんで勝てんねん。ローリングサンダー、ここパラモラに切っていった。勝負に出たブームボット。これは解除をフォルトレイン、どうやって止めるか。解除に入る、ブラストパックはありません。前に行くしかない。解除、ガチ。わあ、ガチなんよね。スリフティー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 、おかしいって。を使ってガチ。さあこのランド、アーケードプッシュ、いや地下に抜けていった。ただここはフォールトレインを受けていますが、ファストレインで抜けている。スレスマッチや、追従した。地下続ける、カルプのカバラ抜けてくるところはマインドリークだ。ランド早終わんの、早すぎる。今のね、ペーパーレックスこれ、ティモンジュースで、ウッドカイスで、ウッドカイスで、すごいしょ。パラボラに対しては、ポルトラインが入りました。ただ、前田明もできる。ショートパラ、さっきからすごいな。高速を抑えるのはフォーセイ君。ゼタが取れる気を取りに行きました。避けてんのかい、しかも。構えながら、フラッシュを避けている。スパイクは取れない間に、裏から来てる。なんで戦うんだろう。一人で解決した。そうですね。さあ、オファングル。強。倒し。そこにはショーストッパーがあった。いやでもうまいコントロールですね、ジンは。もう一回行くのすごいよな。ここまで綺麗にもう一回行くねんね、今のパラボラ。展開が早い、温度上がりすぎやろ。おお、開幕オービタルストライク、タワーに対してオービタルストライク打って、ロープ下抜けてきました。スカイスモークの開始はあらかじめできています。スモーク抜けてくるところ、フリックフリックの前、タレットでのキルも入ります。早い早い、マジで。人数よりは武器不利のペーパーレックスです。フォーセイク水をかけていった。
ダバイが仕留めた。終わる、早すぎるって。いや、この選手の前でなんかカンペ持ったんですが、これダバイがいい位置を取っていたので、こうやってない、大丈夫。誰か終電ある、まさかこれ。A 面5名で固まって攻めていきます。バンのヒーローバイクこれ、球場のダバイが守る中、早めにナノスワンも返しました。さあこれで進行が止まったんですが、フォールトライ、はぁ、スパイクダウン A、 それは持っていきすぎた。さあここはスミスを抑えた。今度こそか、カペ1人倒したもののフォーセイク、ダバイ仕事しすぎ、今のダバイマジで時給3000やと、働きすぎ。前半最終ラウンドです。今回メインコントロールしに行きました。ローリングサラス、マジかよ、これ切る、返すと返すしかないって感じですね。でも3から詰めてきている。さあここ押せられるか、ファーストブラストはフォーセイク。さあここは貫通削りきらなかった。あーまたアーム、一回戦闘起きたらマジでもう、しかし体力に絶望の勝利。で今のラウンドもっとあったやん、そのなんかダバイがウルトあるからリテイクがとか、そんなもう関係ないもん。もう一回戦闘始まったらもう。ったラウンドで、ただジンがドロップを取りましたね。いやこの90度のクロス崩せるか T1。難しいところですね。強力なアビリティももう2002年生まれないよ。持ってませんから。ミッドの勝負。ここはジン上からの射線で抑えた。しかもこれでショーストッパーが上がってしまった。そうですね。さあどう抑える、広くピークした、なんで勝つね今の。法政君顔出したらあかんと思うねんけどな。法政君さっき死んだら陣カバー取れへんやん。これ縦と横のラインって縦のやつがさっきカバーさっき打っちゃった、横のやつカバー取れへんから、今のはちょっとペーパーレックスのミスやな。メインからの取り返し、弁解はあれ近い。ペーパーレックスサイト中でエリアを広げてきました。一度スパイクを触るところにはアフターショックを入れて遅延です。そしてタワーに入ってきました。先に解除に入って手前でバンが抑えた。ここで大人のストライクを切りました。ただバンが1人倒していますが、ダバイさあどうだ、 1V2 時間はない、解除を倒したい。おっと守ったバン、守りきった。5ラウンド連続バンマジで強いな、打ち合い落としていかないと、むしろペーパーレックスとしても難しいですよね。バンが強気やね。オペレーターエメイ手前で置いた、反対からのピークマインドフリークが死んだ。そして B メインに対してはスカイスモークです。開けろ、取りに行く。これはティワやな、しっかりと。ここにはバンがいたというのが分かっているオペレーターの方にはいけないですよね。そうですね。さあ開けろ、進んでくるところをサイプレイヤー抑えた。これは取れそうやな、さすがに。この T1 の前目守りがかなり触ってるな。ペーパーレックス側が広げてへんエリアをすげえ前目で詰めてファーストピック取ってるから、丁寧。 A サイト中は開けています。ファーストレーンからのエントリー、アルティメットケアもありますからね。オーバードライブ、お当たりに行ったところはジンが抑えました。サイト中のタレットはオーセイ君が破壊、タワー上横を取りました。サイプレイヤー残ってこれあるぞ、体力削れたところを仕留めていったのはジン。さあここでローリングサンダーをスミス切っていった。ギリギリ届いていない、ただ設置は通ります。そうですね、エリアを確保することには成功しました。ネオンのウルト名前何やったっけ。バンも裏からやってきます。タレットを超えてきた、これは無理せず下がりますね。そうですね、固まって戦っていく判断です。なんなら裏を取りに行っている。オーバードライブか、まあ、最終的にはメインセンターですね。耐えれるかどうか。スリーオンスリー、サイト中のフォーセイ君、シェリフで一人。うわー、フォーセイ君が救った。シェリフ祭りやん、マジで。ジンの動きを生かしていきました。はい、ウルトアルマンチキンシラー、ウルトリテイク、ウルトアルマンチキン死んじゃった。お前さんの人数状況、さあこうなると T1 苦しいです。いや、サイドプレイヤーのショーストッパーしかないからな。ショーストッパーでの取り返しでしたね。そうですね、まあそうするしかないですからね。さあメインの取り返しだ、ショーストッパー飛び込んでいく、反対側に行ったか、あーこれはあー、ジジンが立ちはだかります。飛び込んできた、あー今度はショーストッパーだ、早いアッタース東京に向けた。ディアレックスとペーパーレックスがウェルカムトゥ東京です。とてつもないスピード感で、明日ゼータは T1 とですね、走り抜けました。